か集まってて。人は映さないでってこと？あ、いいんだよ、それでいいのよ。何になってたの？いいね。成長したいね。かわいい。いいね。イベントのね、完全に。かわいい。1万2000円やん。すごい。でもさ、なんか結婚式のさ、ウェディングフォトとかだったらあ、確かにね。なんかそういうなんかがっつりなんかね、いい。いい。でもだいぶさ、イメージ変わるじゃん。何これ？あ、鏡？なんか印鑑ケースみたい。本当だな。可愛いけど。かわいい。どういうところなの？鏡にもなってってこと？そうだね。ね。美容液。肌が綺麗になるみたいな。なんかファンでいらなくなりましたみたいな。マジか。それマジ？みんなで綺麗になる。ギャルがいいっていうものはいいもん。ギャルがいいって言ってるからいいんだと。ギャルは正しい。ギャルは正しいんだよ。今度な気がするな、今じゃないけど。ね、今度ここ行ってみたいところ言ってもいい？あ、いいよいいよ。教えて。シェイク&チップス東京っていうのがあってさ。かわいい。なんか何屋さん？シェイク&チップス。あ、かわいい。でもだからなんかポテトとかとシェイクとかがあ、じゃあちょっとしっかりめか。そう結構なんか重いかなとか思ったりとかして。なるほど。かわいい。行こう今度。そこにすごい行きたいのずっと。だからちょっと3人のところにこれ送って。あ、送っといて。後でね、見といて。ちょいとお待ちやったかな。いいね。おめでとう。やべえ、嬉しい。入っちゃった。おめでとう。どうし
しよう今日は記念日だね